人材版令和の虎、令和の裏、人材版令和の虎、今回は宇多崎さんの令和の裏です。まずはおめでとうございます、はい、ありがとうございます。いやー、まあ大正解ですよ。4人のオファーありましたけど、野口さんしかないなって思ってました。はい、今日の番組振り返ってみて、まずはご感想お願いします。まさか4人の虎の皆様に採用しますとおっしゃっていただけると思っていなかったので、うん、まあ、緊張したんですけど、本当良かったと思います、うん、はい。野口さんは採用するのかなしないのかなっていうところを僕は見てたんですけど、はい、採用する一番の理由っていうのは、アイデアはもう本当にいいと思ってます。ただ競合はめちゃくちゃいっぱいいます、これ、はいはい、なのでもう本当にコンテンツを作れるかどうかだけで、それはあの場の中では分からなかったので、うん、もう会って話をしてみるしかないなと。でそれが作れるんだったら全然売れます。でそれは僕らはできます。で、はい、正直あのアプリは僕ら作れるんで、はいはい、だからそこに何か魅力を感じてるわけではないんですけど、まあ、僕がこの番組に出てる思いは、一人でも多くの成功者を作りたいっていう思いでやってますので、佐々木さんは成功できる人だと。ただ先ほども話した通り、おそらくビジネスの作りとかお金の取り方とかも含めてちょっと下手なんですよ。勉学はできるけど、ビジネスの勉強はちょっと苦手なタイプ、はい、もう、はい、そう思っております。はい、でそのスキームを作るのが多分僕は得意なんで、はい、相性はいいんじゃないかな。そういう意味では、まあ、なぜ本家じゃなかったんだみたいな議論もありましたけど、はい、ある種人材版で良かったんですよね、はい、人材版に来たからこのね教育業界シェア8割ですよね、今、はい、そうですね、コンピューターベースの世界、うん、テストの世界では、はい、取られてる方、はい、ね、もう思いっきりねシステムも作れる方なんで、はいはい、ここのタッグってすごく面白くなるじゃないのかなと思ってる中で、うん、まあ、人材版から誕生したタッグなんで、うん、できたら介護業界教育アプリといいますか、 そうですね、それを作ってもらったら、こちらの問題も作らせてもらったら、はいはい、業界に僕は広げていきますんで、はい、その時は少しあのシェアをいただけましたら幸いかと思っておりますが、はい、分かりました。もうちょっとぜひ、はい、最初の仕事ここで、はい、はい、ネタ良かったですね本当に、はいはい、もうあの実はここだけの話、あの野口社長が来ていただければと私はもともと思ったんですね。もともと思っておりました。いやけど、はい、先々月お休みをされてたんで、はい、運持ってますよ、はい、むちゃくちゃ、はい、あの実は野口社長とあの乙武さんおと思ってたんですね。おい、俺の名前は太陽さんいらっしゃるので、太陽さんもちょうど復帰1回目でした、ね、そうです、復帰1回目で選挙があったんでね、はいはい、運がありますね。いや彼だから運があると結構ね、経営者って必要な部分の、うん、ね、はい、なんで今後の彼の活躍に皆さんご期待ください、はい、というわけで、はい、今回は宇多崎さんの令和の裏でした。ありがとうございました。ありがとうございました。虎の楽屋トーク、人材版令和の虎、今回は虎の楽屋トーク宇多崎さんの回ですね。皆さんお疲れ様でした。お疲れ様でした。いや予想に反してというのが正しいか分からないですけど、皆さん結構採用したいっていう意思表明が高かったんで、まあ、人柄すごい良かったですよね。いかがですか。いやあまりなんか納得されてない。そうですね、価値のない時間だったぐらい。価値のない時間、おお、その理由は、もともとあれってあのアプリの今回コンテンツを作って売るっていうことが主題の時に、なんかちょ全体的にその教育論の話だったりとか、うん、さっきもちょっとお話ししましたけど、一般論の話は極論どっちでもいいかなっていう、うん、この出資に関して、出資というかその雇うことに関しては、うん、で結局あれで話さないといけないことっていうのはあのアプリの優位性だったんですよ、あの議論の中で。ただそれが一向に進まなかった、一向に分からなかった、でそれを進めてほしかったっていうところです、うん、まあ多分ね、人材版本系であればそこに多分バーって入っていくと思うんですけど、人材版ってまあその人の価値を算段していくっていう部分もあるんで、限られた時間の中でやっていくのはおそらく若干難しい部分があったので、まあ、今回ね不採用といいますか、そうですね、ジャッジできなかったっていうところですよね。そうですね、うん、で彼の価値自体もあの人の中から本当にググった情報が出てきただけだとなるほどなるほど、うん、まあですね、乙崎さんはどうですか、はい、前回のね、はい、清重さんと今回の宇多崎さんが、まあ、くしくも同い年だったじゃないですか。そうですね、はい、まあ、あの今榊原さんから彼のプレゼン内容の手厳しさはあったんですけれども、本人の受け答えのなんか理知的さと前回の清重さんの不安定さとがやっぱり重なってしまって、同い年で同じ年月重ねてきてやっぱりこういう違いが出てきちゃうんだな、清重さんやっぱ辛いなっていう、なんかもうずっとそれを考えちゃい、なるほど、それぐらい優秀な方だなと思ってはい、まあ同じ日で助かったなっていう部分もありますけどね。麻生先生どうですか。なんか教育に対する思いは感じたので、はい、あのアプリがちょっとどうか分かんないんですけど、はい、あの方自体はなんか
講師としてリーカーの、まあ、バズるんじゃないかなと思うんですけど、まあ、実際その例えば浅先生の美容クリニックとかの、まあ、言ったら接遇マニュアルみたいなものをクイズに落とし込むっていうのも一つありなのかなと思ったんです。結構多いけど、うん、なんかねきちんとご挨拶できない方もいらっしゃるじゃないですか。中にはうちの子たちやらんと思います。あ、やらないですか。じゃあなんで採用するって言ったんですか。いや僕塾をやってるから、はい、やっぱ国家試験なかなか受からなく行こうとかいるんですよ、医師国家試験、はい、せっかく医学部行っても、それは受からんでしょ、なかなかね、歯科大とか行ってもなかなか受からん子とかいるので、あのそ確かにこう細切れにして必要とすべき知識をこうパッとやるのにはいいのかなと思いましたけど、別にあれでなくてもいいって話なんですよ。確かに彼は経営だったりだとかあのサービスを広げるとか言ってしまうので、うん、あそこにその思いもしあるのであれば、でそのご自身のノウハウがあるのであればそこを一旦プレイヤーとして質を伸ばしていって、それを周りの人が補佐するっていう方がいい気がしました。なるほど。本当に佐々木教授おっしゃる通りで、もし彼が通常の人材版に雇用してくれって言ったら、うん、即採用ですね。そうです、即採用。そこだった気がしますね。なるほど。最後ね、まあ、あでもおっしゃる通りだと思っていて、相性が良すぎたんですよ僕らの会社と、はい、というのが同じ目で見てて経営者としてはダメで、ビジネスモデルの作り方が下手すぎるんですよ。着眼点とかはいいんです、ただもう本当にビジネスモデルの作り方売り方とかが本当に下手なんで、ただいい質の高い講師なんやろうな、コンテンツは作れるんやろうな、うん、とするとまあ、世の中の多くの試験はうちの会社を通して皆さん受験されてますんで、そうするとそこに例えば今うち300万人ぐらいの人がいろんなテストを受ける人たちが来る会社なんですよね、うん、そこに例えばその講座があったら売れるじゃないですか、売れる、はい、なので相性はいい、ただ作れるかどうかは分かんないんで、それはこれからあって、なんかそれも皆さん優しいなと思ったのは本当にコンテンツ作れるって私は結構なんで疑問を持っているので会ってみないと分かんないっていうので、まあ、そこはねまた調整が、はい、で実際雇用された暁には野口さんも最近 YouTube 始められましたよね、はい、そこの方で、はい、まあ、続報を、うん、ただ、はい、あの中でそれは言わないとだと思うんです、うん、彼にとっては、まあね、で今回はそう、はい、業界がすごく合っていて相性めちゃめちゃいいんですごいポテンシャルも含めて、はい、取っていただいたと思うんですよ、はい、だそこがなかったとしたら取れないと思うので、そうですね、あのアプリはもう全然普通だったんで何もいいところがなかったんで、あれだけで来られたら多分ダメだったんですけど、うん、たまたまそっちの世界の僕がいたん で、ね、はい、アプリじゃなくて、うん、コンテンツを作る方のところに価値を見出したんで、うん、でも彼の論点はそっちじゃなかったんですよね、うん、なんでちょっとずれたあれにはなっちゃったんですけど、うん、そうですね、まあいろいろ、まあ、今月の回2回ともいろいろね虎の方々のご意見たくさんあるんで、まあ、今後人材版ねまだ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 こうブラッシュアップしていこうと思いますんで、皆さんどうぞよろしくお願いします。というわけで今回ドラの楽屋トークでした。ありがとうございます。ありがとうございました。人材版タイガーファンディング始まります。虎も志願者も募集してます。詳しくは概要欄から。